もうあの手満天を見た時にだろう <laughs> 一番思っていい方ですからね、うん、そりゃ編曲者演奏者があの音を拾ってくれるかって思って見てるんだよ柔軟っなんていうのはもっとだよと <laughs> <laughs> 音楽を聴く能力にもたけてないなるほど耳がね曲に乗せる気持ち が強くあるるプログラムになっているのでジャンプだけじゃなくて全部見ていただけるようなプログラムにしたいなとこれからもしていきたいなと思っていますそしてこの後清塚さんがピアノで実演しながらこのプログラムの知られざるハイライトに迫りますやったやったっていうような音楽性を求めるって残すに今までなかったんですよ 羽生選手の魅力を最大限に生かすため清塚さんが編曲に施した工夫を明かしてくれましたこの曲がもともとこういう箇所があるんですよ <music> っていう半音階上にこう下がってくるっていう <music> それはステップシークエンス直前のスピンの場面 <music>、うん、まろやかにこの これ音階とかを使って行こうかなと思ったんですけど羽生選手のスピンとかを見せて頂い,いててものすごい鋭いんですよやっぱりシャープでシャープなんですでもエレガントなんです一つ一つを見るとものすごいエッジの利いた鋭いあの動きをできているでそれが連なって最終的にエレガントに見えているっていうところを感じたんでもう思い切ってこの1オクターブを。 一つずつ取ったらものすごく鋭い一つ一つをね、はい、この個ずつは鋭いものを連なった状態にした時に「うん、なるほどね」っていうまさにこういう動きを私は羽生選手から感じたので <laughs>、ええええ、そういう工夫をたくさんしし。音に込め、はい やっぱりあの粒立ちを自分の足元からやっぱり奏でられるようにしたいですしその一音一音全て大切にして表現していきたいなって思ってますさらにこのフィニッシュのシーンにはもう一つの隠された真実が最後のこので終わってでここで。 っていう,ふうに終わったデモを出したんですけど、はい、羽生選手から最後もう一発っていうので終わった音にっていうのをつけて、はい、ここまで羽生選手が最後に「やったやった!」っていうような音楽性を求めるって残すに今までなかったんですよ だから恐らくすごく羽生選手の中でもこのプログラムに関しての対しての思いというのはすごくそこに表れてるんじゃないかなとそしてついに清塚さんが超豪華生演奏人前で弾くのが今日初めてなので。